来週やね、今週末から来週やね、桜の木、きれいな晴れた日に。そら上から桜満開でこっちきれいやね。海が見えて、何メーターぐらい上空まで上がれんの？上がれんやろ？まあ、こっちきれいやで。それで100メーター四方には行けるってことか。この山ぐらいで行けるってことやな。ええ感じや。ええ感じや。めぐちゃん、ええ感じや。ここから100メーター四方やったら、お前この山ずっとこの回れんない。ゆいちゃん。ゆいちゃん。